んじゃん。うん。いやーでっかい。あ、ほら、倒れた。それブレロちょっとちっちゃくしようか。おそしたらどうする？アイスクリームみたいな。よし、こっちだ。最高だー。このモンスター。4、5歳。結構モンスターに似てる。ほら。これ鼻みたい。そういうダメだこれ。まだできてない。鼻が壊れちゃった。悲しい。イエーイ、おにぎりくれました。意外にちょっと可愛い。後ろに目がついてる。ちょっと見せて。わー、かわいいってこれかわいいかわいいかわいい。先生もかわいいでしょ。何こっち側につければいいの？靴のケピみたいでしょ。完成。みんな交代したりしてもなんか楽しいかなと思ったり。もっと大きく